医学部をご卒業されました。そして外科医に憧れ、なんか外科医の漫画がございましたね、もしかしてそれなのかもしれませんが、外科医に憧れ岐阜大学第一外科に入局されました。西見の厚生病院、羽島市民病院、一律美濃病院、そして町立木曽川病院などで外科の技術を習得されました。専門は消化器腫瘍外科でいらっしゃいます。しかし癌にはメスで勝てないと悟られたようです。そしてせめて在宅で最後を看取るお手伝いができたらと、1994年に岐阜県養老中にて開業されました。以来西洋医学だけではなく東洋医学、ホリスティック医学を取り入れて診療されていらっしゃいます。特に在宅医療に力を注いでおられ、在宅での看取りも増えているということでございます。先週たまたま私7時過ぎから8時ぐらいにかけて帰ってからテレビをポチッとつけましたら、先生がテレビに映ってらっしゃいました。歩いて診療に行かれる在宅の様子を私テレビで拝見しました。そんな船田先生に今日お会いできてとっても嬉しく思っております。では船田先生でございます。がんになった医師が語るがんに勝つ方法でございます。では船田先生よろしくお願いいたします。はい、皆さんこんにちは。今日これが1時間ということですので、少しそうじゃなくても早口なんですが、もっと巻いて話をするかもしれませんので、寝てる日はないかもしれませんと言ってもですね、どうなんでしょう。私はこの手の最近本当にがんに勝つとかそういう話をさせてもらってるんですが、今までに、お話を聞かれたことある方、ちょっとすいません手挙げてもらえますか。まあ、ありがとうございます。もうその方々帰っていただいた方がいいかなと思って、また同じ話してるって、思っても言わせてくださいね。今日、お話をさせてもらう内容に関しては、私は徳先生、高橋徳先生とは違って研究とかっていうことを一切しておりませんので、いわゆるエビデンスというその、まあ、なんて言いますか、研究して裏を取っての説明ではありません。どちらかというと私の臨床経験の話ですから。ですから皆さん、どうぞ書くものはですね、お家ですよね、これ置いといてくださいね。あまり書かないようにしていただいて、一体験談だと思って聞いてもらえるとありがたいです。では早速、始めさせてもらいたいと思います。今日はですね、大体こういう内容で、はい、お話をさせてもらいます。今きちっとご紹介いただいてありがたかったんですが、もう一回私から簡単に紹介を自己紹介させていただいて